言われた通りお弁当を3つも買ってきたのだと、伊坂亜美坂は自分のお菓子を一緒に買ってきたことを黙ったまま自慢げに報告してみたりで、あなたと向かい合ってベッドの上にいるその子は誰かな、誰かな、そいつ、あなたには聞いてない。ねえ誰かな、私はエステル・ロゼンタール、資料術を。そのアクセラレータのクラスメートみたいなものでね、相談に乗ってもらっていたんだ。はじめましてと、ミサカ・アミサカは今のアイコンタクトは何だったのかなとチラッとあなたの表情を観察してみたり、やっぱり後ろめたいことがあるんだね。この